21342昆虫コレクションを組み替えてロボット。今回はこのセットの植物のパーツを用いてスタイリッシュなロボットを作りました。このロボットの作り方はメンバーシップに投稿しています。作ってみたい方はそちらをご覧ください。この動画ではこのロボットのポイントを説明していきますので最後までご覧ください。それではどうぞ。頭は花のパーツと草のパーツを用いて作っています。ボールジョイントでつなげているのでいろんな方向に動かせます。このお花のパーツを裏返して目の部分で顔と頭をつなげている感じです。スタイリッシュで可愛らしい感じのロボットを作りたかったのでウサギのような耳を葉っぱで表現しています。体はよいしょ、この縦のラインを作るためにこのブロックを使って縦にブロックを重ねていっています。いろんな方向からブロックをつけることができるので横側の表面、積み重ねたこの横側のラインもこのブロックで表現しやすくなってますね。肩はよいしょ、このバーがついて丸くなっているこのブロックを使ってここに刺しています。肩も上げられるし前後ろにも動かせます。肘はこのヒンジブロックを使っています。口同様手の先のこの袖のある感じ、花で表現することをやってみたかったので今回花のパーツたくさん入ってたのでね、それを今回実現してみました。腰は回せます。頭に使った葉っぱのパーツの色違いが何枚か入っていたので腰のスカートのような形をイメージしてパーツを組んでいます。腰とは言いつつ前面と背面は太もも部分につけて動かせるようにしています。足、膝関節ですね。この丸い穴が開いているプレートに棒を刺して一応膝曲がるように作っています。何重にも棒が摩擦で、引っかかってくれるので結構強い関節にはなりますね。この体型なら保持できています。足元、正直ギリギリですがなんとか体重は支えられています。この穴の開いたプレートに棒を刺しています。そこをロボットアームで掴んでいる感じ。このシュッと足首、膝から足首までの細い足を作ってスタイリッシュなロボット作ってみたかったので今回ねパーツ構成が非常に理想的でした。このセットは1111ピースも入っているので結構ブロック余りました。なので土台も作りました。ここにね差し込む穴があるので透明なパーツによいしょ、差し込むこともできます。このロボットの作り方はメンバーシップに投稿しています。作ってみたい方はそちらをご覧ください。